竹ゆなです。よろしくお願いします。たくさん見に来ていただけて嬉しいです。横須賀めちゃくちゃ久しぶりに来ました。今日ライブのためにこうやってたくさん足運んでいただけて本当に嬉しいです。多分遠いですよね、結構。特に横須賀の方もいらっしゃると思うんですけど、私が見る限りすごいいろんなところから来てくださってますね。ありがとうございます、本当に。なんかさ、路上ライブ普段こういう舞台ですることないじゃないですか。すごい新鮮ですね。短い時間ではありますが楽しんでってください。オリジナル曲もカバー曲も今日はたくさん歌います。1曲目、オリジナル曲のおとぎ話聞いてください。
とうございます。1曲目オリジナル曲のおとぎ話でした。ありがとうございます。続いてよいしょ、カバー曲を歌いたいと思います。スピッツさんのチェリー聴いてください。上の皆さんもありがとうございます。楽しんでってください。ありがとう。ステージが広いからみんなの顔がよく見えます。
改めまして三重県出身のシンガーソングライターのパクユナです。カタカナ4文字でパクユナって調べていただくと SNS ほとんど出てくると思うので、よかったらチェックしてみてください。アイコンは赤いベレー帽をかぶってるアイコンです。ぜひよかったらチェックしてみてください。はい、じゃあ続いてもう一曲、よいしょ、カバー曲を歌いたいと思います。すごく衝撃的なことを言うんですけど、何を歌おうとしたか忘れました。どうしよう、ちょっとそんなことある、私もびっくりしてるよ、ごめんなさいね、本当にびっくりだよね、本当に私もびっくりしてますよ。ちょっとびっくりなんで、思い出すまで歌える曲を歌いますね。びっくりした、自分が一番怖いよ、怖いですよね、本当にこういうことよくあるんで怖いですよね、やばいよね、もっと言って、やばいってやばいよね。はい、そしたら背景少年よ歌いたいと思います。夢はもう思い出しました。よかった。よかった、よかった。はい、
じゃあ何歌うか思い出したのでその曲を歌います。ほんまにすいませんね、ゆるゆるでね。よかった。なんか普通に会話してるやん。よいしょ、生き物係さんの、あ、ちょっと待って、携帯がバグってる。生き物係さんの風が吹いている。違った違った、外れた。久しぶりに歌おうかなと思って準備してきたんです。風が吹いている、聞いてください。時代は今変わってゆく、僕たちには、時代は今変わってゆく、僕たちには願いがある。この涙もその笑顔も全てをつないでゆく。 Wow,
しい人忘れはしない、声に宿る誇りがある、この定めをこの勇気を僕らの望みとなれ、おーおーおー、風の中にいる、ここに日はまた昇るよ、ぶつけ合う日々に答えを気づこう、この時代始まりの続きを生きている。この胸の中に絆はあるんだよ、ずっとずっと。僕はここで生きていく、晴れ渡る空に叫び続けよう、新しき日々はここにある、ある、風を吹いてゆけ、君と夢をつなぎたい、愛し合風が吹いているでした。ありがとうございます。めっちゃ 見てくださってますね。マジで嬉しいです。ありがとうございます皆さん、ほんまに、そしたらどんどん歌っていきたいと思います。時間も限られてるのでね、今日は私の歌を1曲でも多く知って帰っていただけたらなと、3曲ほど続けてカバー曲を歌ったんですけど、これからオリジナル曲を 2,3 曲ほど通して歌いたいと思います。探し物という曲からお聴きください。この曲はサブスクでも配信されてるので、ラインミュージックとかもし気になった方いらっしゃったらダウンロードして聴いてみてください。探し物。自分ばかりって苦しくなる、人のことが羨ましくなる、でも思いのほか悩みなんてちっぽけだったりした。キラキラしてていない。
もその笑顔も同じ。おららかな空の下分かち合おう。空から見下ろす僕は小さい。どうやら世界は広いらしい。まだまだ僕らは知らないことがたくさんあるみたいだ。ここでは終われないや。まだ終わりたくないな。君と僕の探し物、すぐそばにある大事なもの、きっとまたどこかで会える、そんな気がしてる。ありがとうございます。続けてオリジナル曲聴いてください。君はいない。あ、ちょっと待って。ごめんなさい。音源の音ちょっと上げてもらうことできますか。すいません、ありがとうございます。すいません、ありがとうございます。しかすれ違った距離、心の隙間は埋まらなくて、本音がまとわりついても、時間は過ぎゆくから、まだ今もわけもI'm not afraid to die.
瞳を閉じれば日々は駆け巡る。このままずっと眠っていたいのにな。月が落ちたら今日も朝が来る。目を覚ましたらきっと君はいない。もう君はいない。思い出ばかり重ねて今さら毎日が輝き出したんだ。見上げる空は同じだけど見渡す景色は違うようでさ。遅いよ、もう遅いよって。まだ君といたい。きっと君はいない。 Oh, もう君はいない。ありがとうございます。君はいないでした。とても早いんですけど、あと2曲ほど歌って終わりたいと思います。あっという間だったね。あっという間だった人、あっという間だよね。もっと聴きたかった人、また次のライブ来てください。告知しようかな、軽く。あのね、実はですね、また次横須賀来るんですよ。あ、行くんですよ。日本語が難しいね。行くんですよ。で、いつかって言ったら来週です。来週の日曜日、11月12日日曜日に、あの三浦海岸の方の、三浦海岸ですよね。あれ違いましたっけ、すいません。あ、すいません、津山海岸、すいません。津山海岸、ちょっと恥ずかしい。津山海岸の方で横須賀のあるんですよ、ライブが。サーフィンのワールドカップがあるそうで、それのイベントの一角みたいなところでライブをさせてもらえるそうなので、もし、見に来れる方は皆さん見にいらっしゃってください。あれ、なんて言った？パクちゃんね、パクちゃん、パクちゃんです。パクユナです。パクユナです。あ、ワッチャーネームって言った？恥ずかしい、パクちゃんですって聞こえた。パクユナです。パクユナって言います。パクちゃんですって聞こえた、めっちゃ恥ずかしい。よし、したらこの曲だけギターを置こうかしら。アカペラじゃないよ、アカペラじゃないよ。あ、すっごい、すいません、放り投げちゃったマイクシールド。はい、そしたら次に歌う曲は、ちょっと待ってね、はい、次に歌う曲はですね、明日への手紙という曲を歌いたいと思います。私今目を閉じてお聴きくださいっていう番組に出てて、まあ、今の番組名はシーズン3になって、歌声プロジェクト目を閉じっていう名前に変わったんですけど、そこの、オーディション番組なんですけど、それで歌わせていただいた曲を歌いたいと思います。明日への手紙、聴いてください。元気でいますか？大事な人はできましたか？いつか夢は叶います。
ますか、この道の先って覚えていますか、揺れる麦のあの湯場へ地平線続く空を探し続けていた。でした。次の一曲で最後の一曲です。だよねでもなんですけどね、もう次の曲終わったらなんやかやもう50分歌ってるんですよ。すごくない？あ、50分歌ってる、まだだわ。次の曲で50分ぐらいになるんですよね。あ、次の
演者さん、まだ素敵な演者さん歌われるので、皆さんぜひ最後まで楽しんでってくださいね。私は次の一曲で終わりにして次のアーティストさんにパスしたいと思います。星影という曲で最後皆さんで盛り上がって終わりたいと思いますので、最後の一曲楽しんでってください。この曲サビの最後で、君だけなんだよっていう部分があるのね。そこでみんなで1を掲げてこうやってやっていただきたいんです。合図出すからみんなでやってください。最後一曲盛り上がってください。オリジナル曲の星影聴いてください。やっちゃった。やっちゃった。音が入ってるやつでやっちゃった。ほんとごめんなさい。ほんとごめん。もう一回行きます。マジごめん。ほんとごめんね。ポンコツでした。すいません。すっごいボーカル入ってたわ。ごめんね。せっかく MC いい感じに締めれたのに。「平気なふりしようって涙はぐっとこらえ」
きっときらめくはずさ。ありがとうございました。最後に一つだけ告知させてください。1月の14日に、サードワンマンライブアドベンチャーやります。会場は渋谷、東京の渋谷のプレジャープレジャーというところでやります。手売りチケットはまだなんですけど、E プラスとローチケで、ローソンチケットで売ってるので、よかったら私のインスタグラムやツイッターの、プロフィールとかに貼ってあるので調べてみていただけたら嬉しいです。ぜひ会場まで遊びに来てください。この後物販とかもあるので皆さんぜひお立ち寄りください。ありがとうございました。